チャンネル登録、高評価よろしく。一歩ずつ自分のペースで。はい、皆さんこんにちは、ハチョウです。今回はね、台風のお話なんですけども、なんか台風で、大体休校になったりすると思うんですけど、そんな中で、大雨の中で、徳島市内の、小中学校ですね、は登校させてるっていう話が出てまして、なんかめちゃくちゃやっとんな、みたいなね。子供風邪ひいたりとかね、風吹き飛ばされるっていう、そんなね、吹き飛ばされるとまではいかないですけど、もしものことがあったらどうすんのっていう感じのお話がありましたんで、っていうのが、記事が出てたんで、読んでいこうと思います。よろしくお願いします。激しい雨の中、登校する小学生ら、7日、午前8時10分頃ですね、徳島駅前です。で、台風10号が、徳島県に最接近した、7日ですね。あれ、最接近してたんですね。なんかそれていったっていうのは知ってたんですよ。沖縄の方かな。そっちの方に過ぎていったぐらいは分かってたんですけど、それがこっちの、徳島の方ですね、に近づいておりまして、徳島市内の小学校では大雨の中濡れながら登校した、子供もいたようですという感じで、確実にこれ風邪ひいたなってノリなんですけど、かわいそうだなとか思いながらね。ほんで、台風の可能性が、事前に分かっていて、なぜその情報を、生かされなかったのか、本当に疑問という。ほんで、コロナとかでおそらくね、授業とかも、遅れてるとか、そんなんもあるんかもしれないですけどね。で、中学生とか特にですけど、受験のシーズンとかもありますし、こんなんとかでもしかしたら、強引にちょっとやったんちゃうかっていうところですよね。で、小中学校の、子供を持つ徳島市の、40代主婦からこんな内容の投稿が、徳島新聞。あなたと共にこちら、特報班に寄せられたと。なんかそういうあれなんかな、新聞のコーナーみたいなのあるかな。それに寄せられたんやな。で、取材を進めると、臨時休校など、判断基準となる大雨警報が、登校前に解除されたことで、徳島市立、45、小中学校では、学校ごとに、対応が分かれた。半分近くは、開始時間を遅らせ、残りは平常通り授業を実施。命を守る行動が求められる中、基準を満たさないケースの、判断の難しさが浮き彫りとなったと。そうなんですよね。僕らもなんか確かに、僕も子供の頃似たような感じだったかな。なんか何時までに、台風の暴風警報が、解除されなか、されたら、来てくださいみたいな。ちょっと遅れて気をつけて来てくださいみたいなね。どっかの一瞬ね、ブラック企業かなって思いましたけどね、その時は。でもそれが当たり前なんやとは思いながら、学校に通ったりもしましたし、なんか、それと、今とね、その前とじゃあ、どっち違うっていうところもあるんですけど。で、こんだけね、台風とかも、なんかさ、一番、厳しいというのか、めちゃめちゃ強いやつが来るっていう出てるんで、そこら辺も、いっそのこと休みにしてしまって、安全にね、過ぎ去ってから学校行ったら話しちゃうんって一生思いましたけどね。で、休みとかもね、冬休みとかちょっと削ったりするとか、対応はいろいろできると思うんで、命大切にした方が良かったんちゃうかなと個人的には思います。で、市教委によると、悪天候時の、授業実施に、対する、判断基準は、毎年度、当初にホームページや、保護者への、文書配布を通して、周知している。で、現在は大雨、暴風などの警報が、午前7時時点で発令されていれば、学校長が、自宅待機や、臨時休校を、判断するとしている。もうそうやな。そこら辺はでも結構前から変わらんのかなっていう、個人的な感じなんですけど、あと、僕らの子供の、学校の、僕らの、高校生の時とかだと、大雨の特別警報ですよね。確かその時も、最初大雨警報とかだけやったんですけど、その特別警報が出るようになってから、それになったら、学校休みみたいな、そんなのもありましたね。ほんで、徳島地方、気象台によると、台風10号は、九州の西側を、北上し、7日明け方頃に、徳島県に、最接近したと。午前5時過ぎには、警報基準を超す、予報がなくなり、徳島市の大雨警報が解除された。ただ、その後も台風の影響で強い、雨ですよね。風雨をもたらす。んで、雨雲が断続的に流れ込んでいたという。だから、どうなるかわからんかったっていう感じですよね。ただ、警報だけはもうないよ、みたいな感じで、ただただ注意報だけ出てます、みたいな流れだと思います。で、各校は、難しい、判断を迫られた。県教委の、午前8時
半の時点の集計では、徳島市立30小学校、30小学校のうち15校と、15中学校のうち6校が、授業の開始を1時間半遅らせるなどの対応を取った。それ以外の、学校は平常通り始業した。まあ、あくまで学校の決まりとしてそれで進めんとあかんっていうのがありますよね。まあ、それで、そうせざるを得なかったっていう感じやと思うんですけど、そんなね、結局公務員の人は勝手な行動もできへんっていうのもあるんで、そこら辺は難しいですよね。で、対応が分かれたのは判断基準となる大雨警報が解除された後も、強い雨や、風が続いたためだと。じゃあもうそのね、天気予報の警報とかをね、もうちょいちゃんとやれっていう話ですよね。もう大雨とかも続いてるから、もうそれも警報にしとけっていう話なんですけど、市中心部の小学校では保護者から10件以上問い合わせがあったという、平常通り修行をした学校ではずぶ濡れになった、ずぶ濡れになって、登校した、児童もいた。で、修行時間を遅らせる措置を取った校長は、警報が解除されれば天気は回復に向かうはずだが、この日は、風、雨が依然強かった。子供の安全を考え、近隣の小学校長と相談して、保護者にメールで連絡したという。別の小学校は判断基準に基づき平常通り授業を開始。で、午前7時半頃ですね。に、専門で、児童を迎えた、校長は基本マニュアル通りだが、この日の判断は甘い部分があった。状況によって柔軟に対応することも重要だと、必要だと、反省していると。反省したいんだったらちゃんと次やれよっていう感じですよね。同じミスだけはせんようにしてほしいっていうのは、思うところというか。で、市教委は、8日、警報発令時の、措置について改めて各校を通して文書で、保護者に周知したと。この公務員さんも大変ですよね。もう親のね、保護者たちの問い合わせをひたすら真摯に答えなければいけないっていう意味ではね。で、徳島情報の、気象台は、警報解除後も強い、風雨への注意が、必要と考え、周囲の気象状況も見ながら安全な行動をとってほしいと呼びかけている。とりあえずね、ただでさえ今も雨も続いてますからね。徳島とかそっち方面になると風とかもまだ強いんかな。ちょっとあんま詳しくは知らないですけど、本当にね、無理なくね、命を守る行動をとってほしいというところで、とりあえずね、僕これずらずらっと読んでね、あんまりはっきりして分かんないっていうのか、みんな危ないし、その中でずぶ濡れになってきとんねんなぐらいの感じだったんですけど、コメントとか見ていけば、みんなのね、思ってるとこ分かると思うんで、見ていこうと思います。ドンで、総意さんですね。基準に該当しなくても危険性あるから休みにするわ。と、校長判断で、するっていうかな。するのを一斉立てる、体制にしといてあげた方がいいかもっていうね。でもほんまに校長の一存っていうのがね、ある程度の権力者の一存で、学校をちょっとね、休みにしてあげるとか、そういう簡単な作りにしてあげた方がええんちゃうかっていうところですよね。やっぱり組織がね、ガチガチすぎると、一人の、判断だけじゃうまいこといかへんっていうことになっちゃうんで、そこら辺もちょい楽にできるようにしたらいいかなっていうのが、この人の意見やと思うんですけど、僕もまさにもうそれに賛成なんですよね。危なかったら危ないで、休めばいいんちゃうっていう感じだと思うんですよ。それで遅れるのはしゃあないですし、それでわざわざ行って怪我したりとかね、死んだら意味がないんで、そこら辺ですよね。で、そしてそれが後から休むほどじゃなかったんではと、責めないことっていうね。確かにそうです。でも危なかったから危ないで、それで無事で済んだんやったらそれでいいというか、それが間違いないっていうのが、むしろ怪我人出たらもうそれでアウトやしっていうところですよね。で、これやったら怒られるかも。だから、やらないっていう、社員潰し企業みたいにならないことが大事だと思うっていうね。大企業に似たようなことありそうですよね。まさにこういう作りというガチガチの作りでね。で、他にも、警報が出ているか、解除されているかだけを見て、目の前の、前で降っている雨を見ていなかったからではっていうね。自分の目でもね、やっぱ判断しないとダメですよね。これ、俺外出たらやばいやんけとかなったら、それはね、じゃあ子供のこと考えたら、それでね、もう絶対偉いことになるような、ずぶ濡れ確定よな、みたいな感じでね、判断できると思うんですけど、もう今日は家、デートもうゲームしとけっていうのかね、自習で勉強しときなさいって言っといたらいい話なんで。で、道路状況を見ないで、下だけ見て青になったからと言って渡って車にひかれるみたいなものっていうね。確かにそうですよね。
なんかただのアホやんみたいな感じですけど、まあ信号は、現実を、正確に表したものではなく、ただの目安でしかない。間違いないです。意味わからん車めっちゃ多いんでね。で、まあ一番重要なのは目の前の、本物の現実という。もうほんまにね、それやったらもう結局自分で判断するしかないということなんですけどね。まあそこら辺、まあこの、まあもしかしたらそこの、休校を判断せずに、まあそのままね、まあ修行をした学校はそういうことを思ってたかもしれないですよね。いわゆる思考停止とかみんなよう言いますけど、もしかしたらそうなってたかもしれないです。で、まあ最後ね、もう一個これぐらい言うとこうかな。少々のことは頑張って言っちゃうんだよね。まあ確かにね、多少やったらまあ頑張って言ってくれみたいな感じで言いますよね。ていうか日本人ってそういうの言っちゃいますよね。ちょっと我慢を美徳というのか。まあもうそんなことをね、古いやろうと思うんですけど、昭和はいらねえよみたいな感じでね。で、日本人は危機管理、意識が、まあ希弱というのか、まあ弱いと言われる、まあゆえんだろうという感じで、でも頑張っていっちゃうから、ここまで経済発展したんだろうし、難しいねと。で、最後は、個人の判断なんだろうねっていうね。まあ、自分で各自、まあ、命を守る行動をしてくれっていうところですよね。あとでこれ全部いいねしとこうと。っていう感じで、まあちょっと今回この感じでね、読ませてもらったんですけど、ちょっとでも、まあコメントとかありましたら、ぜひ、どしどしこちらにください。あと、チャンネル登録とかね、バシバシ送ってもらった僕の励みにもなりますので、よろしくお願いします。で、高評価とかグッドボタンもお願いします。では、今回こんな感じでありがとうございました。